はい、パズルウォーカーです。ですね、今日はちょっと趣向を変えてみまして、このね、リモコン、このリモコンのここの部分がね、どうも反応がいまいちで、ここのところをギュイーッと押すと、うまくいくんですけれども、これをちょんぐらいでは全然反応しなくなってしまいまして、ここをなんとか使えるようにしたいな。すごい毎日のように使うんで、やっぱりストレスを感じるんで、ここを修理してみたいと思います。さあ、うまくいくかな？よいしょ。よいしょ。まず、この